うまい。赤ちゃんとか見てみて。赤ちゃんがいる。赤ちゃん自由する。ご飯食べてる。ちゃんは一人顔が白いよ。ほら。何食べてる？聞いてみて。あ、あれがこうちゃんだ。抱いてる？なんだろうね。豆？こっちにない。こっち来いって。何やってんの？なんで鳥を取りましょうだ。なんで？みんなご飯食べてる。あ、ちょいちょいで。おはよう。ほら、こっちから。ほら、取りに来た。あれリンゴかな。あ、バナナ。ねえ。これ何？あ、目が入ります。あっちにもチンパンジー。あっちにもチンパンジー。あっちのチンパンジーのご飯は何？大根？あっちのチンパンジーのさ、ご飯は何？オリンゴ食べてる。なんかいた。人参食べてる。人参好き？ミック人参食べる。あ、でも大のに。あ、お母さんたちののに。だから。普通に飲むはずじゃん。チンパンジー。教育してそればよかった。じゃあどこに行く？お父さんもいた。